IQ 高すぎ、ダルメシマンを完全に犬扱いするブラックホールについてここで語ろうぜ。ではどうぞ。キスマイ宮田くんかい。人気アイドルが普通に声優業をやる時代始まった。ブラックホール来た。ブラックホールとザ忍者は戦いのジャンルが違うんだよな。檜山さんのウォーオンが老いた犬に寄せようとしてるっぽくて草。宮田くんの演技いいな。ブラックホールのキャラクターデザインは本当に秀逸。シンプルなのにインパクト抜群でかっこよすぎる。本物のアイドルの恐ろしさを教えてやる。やっぱブラックホールのヒールボイスたまんないな。1クール以上、天使デッキ使いの主人公の声が悪魔に。筋肉マンのお時間です。ブラックホール頑張るんだ。リードに繋がれてりゃいいんだよ。ブラックホールのスープレックスの角度が美しい。ドラゴンスープレックスかっこいい。まともな技を見た。始まったよ筋肉マン。ブラックホールかっこいいし、ダルメシマンかわいいし。宮田ブラックホールノリノリではロス。ブラックホールのちょっとチンピラ風の口調いいよね。顔はどこか紳士的なのに。開幕ドラゴンスープレックスってのが4次元殺法だけじゃなくてしっかりプロレスできる感が出ていいよね。良いこの諸君、今日の筋肉マンは必見だ。宮田くんがやってるせいかブラックホールめちゃくちゃかっこよく見える。そういや旧作だとブラックホールは郷里大輔さんだから宮田くんならだいぶ声質変えたことになるな。しかしオープニングもかっこよすぎるのよな。新規の人には正義の大半がオープニングにいる謎の人なんだよな。オリジン編のブラックホールはかっこよいのー。始まったさ。ブラックホールが勝利しダルメシマンを負け犬にすることができるのか。ダルメシマンいつ聞いても声かっこよすぎるな。当たる兄さん並みの連続ドラゴン失敗。ダルメシマンの腕は反則にならんのかな。影から影に移れて相手のバック確実に取れるの強いよな。技の切り方が正しいプロレスしてるダル。ブラックホール改めて見るとこいつかなりやりたい放題だよな。ブラックホールのコブラツイスト、熱いぜ。ダルメシマンのかませ犬っぷりを完璧に演じてしまう檜山さん。セパレートシャドウからの8面ブラックホールキック気づき。今悪魔を舐めるな。ポーズの分身いなかった。顔面がないけどイケメン枠のブラックホール2期。唾がなんか嫌な予感がする。セパレートシャドウのポーズ完全再現。ダルメシマンのスペクルコントロール。ダルメシアンの超人が体の反転を操って数々の技を繰り出すのが最高に筋肉マンしている。ゆで先生って体の模様はなんか動いて技出すのに繋がるって思ってるよね。ブラックホールもだけどダルメシマンもめっちゃ声かっこいいから見応えも聞き応えもあるのよね。この試合好きだわ。ブラックホールの4次元殺法、アニメで見るとほんと異次元。ゆで卵って体の傷とか模様を動かすの好きすぎじゃない？ダルメシマンもともと口数多かっただけに声がつくとやっべえな。黒の反転が移動したらもうただの白い犬なのよ。白メシマン、なんかおもろい顔してるな。やっぱブラックホールの能力強いわ。探知系能力なかったら積む展開多そう。なんかダルメシマンって変態白タイツみたいなビジュアル。始まったな。ダルメシマンのそうはならんやろなっとるやろがい、のファイトが。この顔、ストロングザブミチが声をやるべきでは？犬の1億倍の嗅覚とか一般生活できんやろ。よく本体であろう一人を目当てつけられてたね。犬の1億倍の嗅覚のダルメシマンブラックホールを捕まえた。結局ブラックホールじゃなくてよだれの匂いたどってるの？1億倍の嗅覚って、多分筋肉マンとは戦えない。ダルメシマンの変身もアニメになるとより良い。さすがはワンちゃん、マーキングまでしっかりできるとは。ナチュラルに噛みつき攻撃は反則技だよ、今更。さっきのバッチーノはマーキングだったのか。へえ、痛い痛い。ダルメシアンよりドーベルマンの方が似合ってるよ。ダルメシマンさん、あれコスチュームじゃなくて皮膚だからめちゃくちゃ痛いたし。ダルメシマンこんなとできるの？えがいどう。でも BH のビジュアルの不気味さと競争感もすごいのよね。頑張れ。400kg のブラック
ホールの落下を顎で受け止める。ダルメシマンではなくてドーベルマンになってるし。これバッファローマン以外の悪魔超人、全員かませ犬なんやろな。やっぱ、人の1億倍の嗅覚を持つ犬原作では人の1兆倍の嗅覚を持つダルメシマンアニメでは犬の1億倍の嗅覚を持つダルメシマンアニメの方がわかりやすくバカの数字になっとる。頭柔らかいと思ってた。穴開いてるし、見てるだけで痛い。こっちが泣きそう。PH 頑張え。噛みながらよく喋れるね。ダルメシマン。まあ、テリーの方が見た目ひどかったくらいだしな。ダルメシマンは残虐度も完璧なのかも。本当にダルメシマンは良い声してるなぁ。あと毎回、カナスペコンビが出てるのに愛を感じる。漫画では気にしてないけど色がつくと結構エグいのよね。シンプルデザインなのになんで DH かっこいいんやろな。傷のつき方が痛々しいんだよな。それでも取り乱すことなく立ち向かうブラックホールかっけーよ。曇らすんじゃなく余計明るくするのかこれ。この技 DH 戦以外で使う機会あるのかな。アニオリの無影響解説テリーマン。ブラックホールの分身攻撃で初手は有利になるがダルメシマンも自身の能力を活かして反撃か。以前はエルボーで沈んだのにタフになったよな。ブラックホール。ブラックホールのフェイバリットの対処法はホワイトホールをならでは？ブラックホール頑張れー。でヒーローショーのように応援してしまう。なぜもっと大きい超人だと吸い込めるのに球体だと詰まるのか。これはどう見てもさすがにピンチだー。スペクルボム、理屈は全くわからんがすごい技だ。犬のまだら模様の拡大解釈がすごい。これがマリキータに受け継がれるわけですね。武器模様が移動したりするのが衝撃的すぎて。しっかりウィークポイントを攻めるあたりは完璧超人の分析力だよな。ブラックホールデンジャラスな穴持ってるし実質ケンコバさんが考えたゴッドホールとも親戚だな。ダルメシアンの特徴からの応用がすごい。このマリキータを思わせるな。歳を取るとダメだな。能力バトル脳で筋肉マンを見てしまう。ダルメシアン以外を吸引、即座に排出、とか裏技探しちゃう。確かに筋肉マンの肉弾エルボー一発で倒されたから頭は弱いかな。ダルメシマンばかり喋ってるやないか。もっとブラックホール喋れ。そうだ、語れ。教えてやるブラックホールの本当の恐ろしさを。あいつの顔は覗いちゃいけない暗黒ミステリーブラックホール。ブラックホール、勝利への突破口は見えるか？ブラックホール。顔の穴のサイズ変えたりできないのか？そうすれば穴を塞いでいるスペクルボムも吸い込めるだろうに。って思ってたらコーナーポストに後頭部ぶつけて、ダメージ覚悟で抜き取ったよ。演出かっこいい。超新星爆発起きるとかやばい。うおー、ブラックホール演出かっこいい。伸縮できるはずのブラックホールの顔の穴、塞がるのね。めっちゃ怖い技だっていうのが怖い色からわかる。ブラックホールかっこいいな。顔に穴開いてるのにな。ここのブラックホール原作でもかっこいいけどアニメでもかっこいいね。ブラックホールの悪魔超人としての矜持かっこいいな。稲田さん G1 も見に行ってたのか。俺より満喫してて笑うわ。お、なんかブラックホール覚醒？ブラックホールかっこいいね。四次元殺法もダウン負けしない矜持も宮田くんの演技もかっこ良いじゃないの。ダルメシマンも絶妙な犬の超人って感じだ。ブラックホールめちゃくちゃ格好良いんだが、惚れ直しました。なんか凄そうな現象が起こってる。形勢逆転しちゃってー。事前情報なければ絶対わからない。宮田くんすごい。ブラックホール頑張れ。ちゃんと最新版のブラックホールになってる。エクストリームブラックホール、思考にして究極の吸引。なんで顔面に大きな穴が開いてて表情もないのにめちゃくちゃイケメンに見えるんだろう。ブラックホール。ブラックホールの絵面が、現代天文学に基づいている。読ませる気のない超人解説アイキャッチ助かる。ブラックホールの中、まさか連載中に観測成功したおかげで中の解像度上がるの。本当にゆで先生持ってるよね。ブラックホールって、
シンプルながらかなり奇抜なデザインなのに、こうして実際に動いてるところを見てみるとめちゃくちゃかっこいいんだから、本当に筋肉マンって作品はすごい。相変わらずアイキャッチの説明、瞬間的に読めない。さすがに影で影を消すのは無理があると判断されたか設定が変わっとる。スグルの時も思ったけど、これもウリングアウト扱いにならないのか。BH の中めっちゃ作が変わったなぁ。ブラックホール4次元空間の入り口にようこそ、めっちゃかっこいい。4次元空間の演出は間違いなく漫画超えてる。この後の展開が本当に筋肉マンで好き。ホワイトホールへの時みたいなやつね。ちょっと今日の解説超人、主張が激しいですね。嬉しいです。ダルメシマンがおならで脱出なんかしないだろ。ジェロニモとテリーマンが徐々に回復してるのかな？ブラックホールが何も対策をしてないわけじゃないと思うんだよな。漫画読んでた時は普通に納得してたけど、よくよく考えたらスペクルボムもそのまま吸い込めるはずよな。まあ茹でだしな。ブラックホールの体に傷がついてるから4次元空間にもほころびができる、納得できるようなできないような、この超理論これぞまさしく筋肉マン。あの後ってわざとつけたんだ。ハッサン張りの飛び膝蹴りかますブラックホール。ブラックホールの真空飛び膝蹴りがかっこいい。弱点克服してるのめちゃくちゃかっこよすぎー。バックの曲先週聞いたけどめっちゃかっこいいよね。策略で上を行ったというシーンなのに、愛の字の傷は骨にそっくりだから犬野郎が選ぶに決まっている。という策略のせいでどうしても笑っちゃうんだよな。この犬野郎。愛の字型の傷跡が骨に見えたとか完全にワンチャンなんよ。かっこいいんだけどしっかり茹で理論かましてくるのが最高なんですよ。4次元空間にようこそ宮田くんじゃなかった DH だ、すごい。ダルメシマンの敗因になったブラックホールの背中の傷、さも伏線みたいな雰囲気だけど連載時は全然違う形で週またいだらデザイン変わってたの理不尽すぎるんですよね。鳥の骨は縦に割れやすいから注意らしい。骨の形に似てると思ったら本当にそうだった。あの傷はわざと自分でつけたのか。ダルメシマンがあまりにも犬なばかりに4ディメンションキルが決まった。あの傷はわざと自分でつけたのか。ダルメシマンがあまりにも犬なばかりに試合としては面白かったね。強豪超人同士の超必殺技が飛び交う油断のならない試合でも、やっぱマグネットパワー汚いわ。ファナティックさん、あんまり新しい要素なかったなぁ。サイコマンの技しか使わなかったこと自体が何かの伏線なのかも。悪魔超人全敗もあると思ってたからこの結果には驚いたなぁ。自虐的すぎる攻略法、愛は確かに骨。ブラックホールかっこよすぎるし、ダルメシマンがワンチャンで可愛い。4ディメンションキル、かっこいいんだけど絶対受けたくない。今のところフェイバリットの見せ方は圧倒的に漫画の方が上かな。犬の本性に逆らえず骨の形のほころびから出てきてしまう理論。力技すぎて好きだわ。筋肉マンに2000という相手が悪すぎただけだからな。ダルメシマン戦は、茹で濃度の高い試合だから、宮田くんファンは困惑しているのでは。と心配する筋肉マンファンであった。ブラックホールのマントそこに収納されてるのか。マントどこに隠してるんだと思ったらそこ。ブラックホール勝ったー。悪魔超人がついに勝ったぞ。ダルメシマン、骨の形に釣られちゃうの。ワンチャン身があって可愛い。4ディメンションキル動きがつくとむちゃくちゃかっけー。フィニッシュ後の動きもかっこよすぎてしびれる。赤騎士のマントまで再現できるのは深夜ならでは。でもさすがに、か。悲しいけどこいつ、悪魔の手先なのよね。さすがに首チョンパは次回持ち越しで次回もぼかすパターンかな。直接的すぎるし、ブラックホール VS キュアワンダフルも同じ敗因になるんだろうな。そんなカードはない。すげえ。本当にブラックホールで1は使い切ったというか終わってねー。いや、話の密度的にも確かに前2戦より色々濃かったんでそうすべきとは思ったけどさ。今週のアイキャッチはダルメシマンだったけど、
もしかして先週のアイキャッチがミスターカーメンではなく勝者のクラッシュマンだったのは、アイキャッチで勝敗を予測させないためもあったのかな？やっぱりブラックホールは格好良い。ダルメシマンも強かったが、とにかくブラックホールの魅力に惹かれた回だった。カカカーしか言わん時の不安視して体験封殺する良い演技でした。今回先生の画力がすごいな。今回もか表情の付け方とか特に。カッカって笑い声めちゃ独特だと思ってたけども埋まってる自分がいる。めちゃくちゃかっこよかったですブラックホール。ブラックホールかっこよすぎる。宮田くんもすごくよかった。これはブラックホールファン増えるだろうな。今回は以上になります。このチャンネルでは最新のアニメのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。